お元気ですか？お久しぶりです。お元気ですか？というのはなんだか手紙の決まり文句としてどうしてもつけてしまいますね。お元気ですか？お元気ですか？書いていてなんだか不思議です。手紙を出すのは初めてですね。手紙を書くとなぜだか普段とは違って敬語になってしまうと以前に聞いたことがあります。本当ですね。あなたが遠くへ離れてからいろいろなことを思い出しています。あなたが遠くへ離れてからあなたのことをたくさん思い出しています。たくさん話したいことがあったはずなのに隣にいるといつもいろんなことを言い忘れていました。最後に言葉を交わした時もそうです。だから手紙を出そうと思いました。いくらでも書けるから、何回でも書けるから。一方的につらつらと書いて読みにくくなってしまったらすみません。でも話したいことがたくさんあるんです。最後の春、満月の出ていたあの夜もそうでした。冬蜜について話しながら落ちた桜の花や飛び立つスズメを眺めていたあなたの横顔を今でもありありと思い出します。私は愚かしくもあなたの横顔をただ見ているだけでどんな言葉も忘れてしまいます。ただそれだけで満たされてしまうから。冬蜜、困ったものです。スズメなんてこの世界に本当にたくさんいて目にする機会も多いのに、その度にあの会話を思い出してしまう。あなたは私のことを思い出すでしょうか？そうだったら嬉しいけれど、気が向いたら思い出してやってください。また手紙をたくさん書けたら嬉しいなと思います。お返事待っています。
お元気ですか。そちらは暖かくなってきましたか。まだ寒いですか。京都の街は夏は暑く冬は寒いそうですね。お風邪などどうかひかれませんように。こちらは満月が綺麗です。あなたに手紙を書くようになってから過ごした日々をたくさん思い出します。あなたは私と初めて出会った時のことを覚えていらっしゃいますか。私もきちんと鮮明に覚えているかと聞かれると残念ながら少し曖昧模糊としてしまいます。あのいつもの集まりの新人歓迎会に私とあなたは一緒にいたはずです。一緒に入ったから。でもあなたと友人関係になるとは思いもよらなかったと思います。その帰り道には名前も顔も忘れていたかもしれません。劇的な出会い、強烈な印象、そういった言葉とは無縁なものだったように思います。気がついたら同じ枠組みの中に所属していて徐々に距離は詰まっていった。あなたが私にこっそりとたまに打ち明け話をしてくれるのが好きでした。私の記憶が正しければそれは一度だけのことではありませんでした。最初には嬉しさよりもなぜ私に話してくれるのだろうという疑問の方が勝っていました。ただ何度かその類の話をしてくれるうちに私は他の人にはない特別な親密さをあなたとの間に気づけていけるような気がしていました。うぬぼれであったらすみません。でもどうかうぬぼれさせてください。迷惑はかけないのでどうかその幸福に浸らせてはくれませんでしょうか。何を書いているのだとふと冷静になってしまいました。どうか呆れず返事がもらえたら嬉しいです。それでは。
元気ですか？急に暑くなりましたね。それでも満月の夜はどこか涼しげに感じます。きちんと食事は取られていますか？体調は崩されていませんか？あなたはいつも食が細い。いつだったか一緒に昼食をとった時、子供のような量しか食べるあなたにとても驚いたことがあります。あなたはとても色が白い、血の気のないほど青白い、その日に溶けてしまう雪のような肌をひんやりとしていそうなのに、確かに温かなその肌をいつも美しいと思っていました。いや、この話はやめましょう。あなたは食事の所作がとても美しいです。とても厳しい家で育ったんだと思っていたら、案外そうでもないことを教えてくれて、私は驚きました。あなたはそんなに青白い肌をしながら、いつだったか炎天下の中、私の散歩に長々と付き合ってくれましたね。2時間以上も一緒に歩き続け、景色を眺めたり、たわいのないことを話したりしてくれました。思いのほか丈夫な体に私は驚きました。ふわふわと話す口調は周囲を和ませ、我々の集まりでも穏やかな雰囲気を作ることに長けていたのに、きちんと一人一人を見ていて、たまに鋭い言葉を口にする。そういった姿にも何度も驚かされました。私がどうでもいいことでぐるぐると悩んでいるときは、優しげな言葉で包み、緊張を緩めてくれる。周りに対して寛容なのに、自身に関してはとても厳しく、たまにひどく憂いに満ちた目をする。そんな瞬間、周りのどれほどの人が気づいていたかは分かりませんが、少なくとも私はとても驚いたんです。あなたはいつも私にたくさんの驚きをくれました。そんなあなたとの日々が好きでした。いや、この話もやめましょう。お元気ですか？どんな日々を過ごされていますか？お返事待っていますからね。お元気ですか？夏もいよいよ終わりを感じますね。虫が鳴いています。夜が冷えます。そんな中、一人で歩いていました。長々とひときわ大きな満月が、夜明けの私を照らしていました。今日は少し悲しいことがありました。でもそれをあなたに細々と伝えてしまうのはなんだか違うような気がします。
八つ当たりをしているようなそんな罪悪感があります。私たちが学生だった時にも悲しいことはたくさんありました。理不尽なことがたくさんありました。でも私は私自身について不幸せだとは思ったことはありませんでした。大きく嘆くには私はあまりに凡庸だと思ったのです。あなたもあなた自身を凡庸だと思い、あなたと私は同じだと話してくれました。私はその言葉を聞いたとき、どうか気づくなと思いました。私が凡庸だとあなたが気づいていないと思い、どうか騙されたままでいてほしいと思ったのです。私は失望されるのがとても怖かったのです。あなたの描く絵が好きでした。あなたの絵に対する向き合い方が好きでした。あなたの絵の線も色味もあなたが描きたいと思うものの全てが好きでした。あなたの目が好きでした。焦がれるだけでなく嫉妬もしました。真似事すらしました。真似事をした後自らを恥じました。それでも私はあなたのようにはなれない。きっともっと早く伝えるべきでした。もっとたくさん伝えるべきでした。どうかずっとどこにいても絵を描き続けていてください。それは私からの切なる願いです。あなたの絵が好きです。それではまた。お元気ですか？雨ばかりの日が続きますね。今日ばかりは月は隠れてしまっています。雨が降ると私を思い出すと、あなたがいつか言ってくれたことを覚えていますか？私がひどい雨男だからと。今でもそうでしょうか？京都の街に雨が降るとき、私をたまには思い出してくれますか？雨でも晴れでも雪でも雷でも、私はいつもあなたを思い出してばかりです。短いですが、それではまた。お元気ですか？雪が降りましたね。雪が積もると嬉しそうにしていたあなたのことを思い出します。今夜は積もりませんでした。雲もすっかり流され、今私の頭上には
まるまるとした月が昇っています。お元気ですか？なんてあなたの身を案じているのに、当の私が風邪をひいてしまいました。あなたの夢ばかりを見ます。熱や鼻水で苦しくなり、むせ返り、夜中に何度も起きてしまいます。日に日に衰弱していくのがわかります。喉が腫れ、食事すらもままなりません。違う、苦しいのだと伝えたいわけではない。あなたの夢を見られることはとても幸福です。ああ、夢であったんだと落胆はするけれど、でも結果として夢で出会えているのなら幸福だと徐々にですが思うようになりました。夢の中のあなたは私とお茶をします。そんなことも実際にありましたね。あの喫茶店ではありませんが、でも私たちは似たような雰囲気の店でコーヒーを飲んでいました。あなたの好きな甘いものを買ってそちらへ送りつけたくなります。そのためには風邪を治さなくてはなりません。大大の呼吸の中でただ眠ることだけが私の幸福でした。たまにあなたの姿が見られるから。たくさん眠ればきっと風邪も治るでしょう。そうしたらお菓子を買いますね。きっと待っていてくださいね。お元気ですか？ようやっと冬も終わりですね。やはりあなたの町へ出向くべきだと思いました。近々そうしようと思います。その心づもりでいてくださると嬉しいなと思います。京都はもう桜は咲いているでしょうか？それとももう散り始めているでしょうか？寒いでしょうか？暖かいでしょうか？日々が分かりません。世間に興味が持てません。誰にも会いたくありません。誰とも話したくありません。あなた以外のすべてが疎ましいのです。その頃外へ出る機会も減りました。出たくなんかないのです。呼吸をすることすら億劫な日があります。指一つ動かすこともできません。風邪ではありません。あの満月の夜に何とかして戻れないでしょうか？あの桜の咲いていた春の夜に、私はもうどうかしているのです。あなたに会えばほんの少しはそのいびつさを正すことができそうな気がします。もしくは、いや、この話は寝ましょう。
とにかく京都へ行かねばならないのです。あなたに会わなくてはいけないのです。すぐにという自信はありませんが、もう少し気力が養えたら参ります。ずっと伝えきれなかったことを伝えねばならないのです。だからどうかどうかそこで待っていてください。時間がかかっても必ず参ります。それでは桜の散り終えた頃にまた。続いてこれは前回の第2部ですね。今日の今に真鍋さんが制作されているところの部分です。
花見が行われたのは急に寒さが幕を引いた3月のことだった。私たちは上着を腕にかけ、やんわりと花開いた公園の中を歩いていた。10名に満たぬ小さな集まりであった。歩幅の狭い彼女はいつもゆっくりと歩く。こうやって集まるのも最後なんだな、と群れの中の誰かが言った。おのおのの先へと進み、散り散りになることが決まっていた。その中でも彼女だけがひときわ遠く京都の街で仕事を見つけた。だから改めて彼女を送り出そうと我々の仲を取り持ち牽引する男が言ったのだ。私はそれとなく歩調とした。彼女の背後の気配を感じつつも、半ば上の空だった。いつ出会ったか、私たちは学校の帰りにそどろ歩いていた。私もよく知る友人から交際を申し込まれたのだと彼女は打ち明けてくれた。寒々しい夜のことだった。本当に全くもってあてもなく歩いていた。私たちは逃げていたのだ。それはある種の答えから、もしくは暖かな家庭から。よく冷えた風が当たる夜道の中の方が我々には妥当であるように思えたのかもしれない。彼女と私が同じ事柄を憂いていなかったとして、男の人が苦手なのだと彼女は男である私に告げた。その言葉を誇らしく勲章のように思えていたあの夜が今は遠く恋しい。ねえ、彼女に声をかけられ、私の意識は急に春の暖かな午後へと引き戻された。両手から下げていた酒の重みを思い出す。私が振り返ると頭一つ分小さい彼女の顔がすぐに遠ざかっていった。彼女は足を止めていたのだ。私は周囲の目を無意味ながらも見て彼女の方へと向かう。最後尾にいた我々が少し群れから離れてると気づく者はいなかった。どうしたの？彼女に聞く。悪いスズメがいる。彼女は言いつつ一つの桜の木の根元を見ていた。冬蜜、冬蜜と私はアホのように復唱し、彼女の顔をポカンと見た。蜜をね、盗んじゃうの。それで冬蜜。木の根元にはちった一枚の花弁に混じって一輪丸ごと落ちているものがあった。椿の落下を思わせる様相だった。受粉できないの。スズメがね、蜜だけ持って行ってしまうから。話す我々の上に一羽のスズメが止まった。こやつかとも思ったが、スズメは課題に触れずまたすぐ飛び立っていった。あらぬ疑いをかけてしまったかもしれない。彼女はその飛び立つスズメをまぶしそうに見つめていた。お花の気持ちになるとちょっとかわいそうだけれど、でもこうやって桜のお花がそのまま落ちているの綺麗だなって、なんかね、好きなの。綺麗だねと私は返した。本当は心にも思っていなかったが、綺麗は同調できるかもしれない。でもどこか悲しかった。多分その土にまみれた花の姿に届かぬ思いや死を連想してしまうから。でも嘘をついた。彼女の愛したものを愛した気になりたい。群れから離れた我々に気づいたものが大声で呼びつけてきた。我々は適当な返事をして少し早足で追いつこうとする。彼女の手を引いて走っていたかった。
男が苦手だと彼女は話している。男である私に打ち明けたことで、それは私が特別であるという勲章のように思えた。でも彼女は我々を牽引するあの男とも仲がいいように見える。錯覚かもしれない。でも他に苦手ではない。話せる男がいないとうぬぼれるには私自身が凡庸すぎた。花見の帰り道、我々は公園から駅まで同じ道を歩いた。わずか10分ほどのことだったが、私はそのわずかな時間に一日の意義を見出そうとしていた。日はとっぷりと暮れている。高校と満月が夜空に穴を開けていた。昼間に腕からかけていた上着を着込み、留め具をしっかりと閉じる。風の冷たさに身をかがめてしまう。酒などすぐに抜けてしまいそうだった。特筆すべき会話はなかった。沈黙も多かったように思う。私は何度も彼女の横顔に視線を送った。やや下を向いて歩いていることが多く、その丸い輪郭や月明かりに照らされる青白い肌をもうしばらく見られないのだと思うとひどく落胆した。腰まで垂れた長い黒髪が彼女の歩調に合わせてかすかに揺れている。何度か視線が重なった。私の必要な視線に気づいているようだ。でも彼女はそれについて明言しなかった。薄く微笑むだけ。優しい目だった。わがままな子供に呆れてしまった母親のような慈愛と諦めをはらんだ目だった。その眼差しだけで私は言葉を失った。私の言葉のすべてがこの場にそぐわないものへと慣れ果ててしまいそうだった。だから何も話せなかった。桜がきれいだとか月が綺麗だとか、宣告までみんなと話していたことと何ら変わりのない話題が精一杯だった。それでもその話題に対して返事があるたび、彼女の声を聞くことができて、私は少なくとも幸福感を得ていた。とうとう駅までたどり着き、我々は反対方向へ向かうことになった。線路を挟んで視線が絡む。私はなお彼女を見続けた。彼女も視線を返しつつ、少し困ったような顔をしてうつむき、またこちらを見て手を振ってくれた。私も手を振り返す。電車はなかなか来なかった。私たちは何度も手を振り合った。まるで離別後自らになじませていくように。彼女の乗る列車が訪れ、私たちは遮られ、去った後の向かいの景色の石爆に私は打ちひしがれて座り込みそうだった。彼女のいない日々をうまく生きていかなくてはならない。幸福なことがあると小さな体を懸命に跳ねさせて喜ぶ姿が好きだった。幼さの抜けきらぬ外観をしているのに、小姉や視線から我々よりも一回り年を重ねているのではと思われるような湿った影が好きだった。彼女の描く絵が好きだった。彼女の好きなものが好きだった。私は彼女のいない日々をうまく生きていかねばならなかった。仲の良かった集まりは卒業後も何度も会合を開いているらしかった。おのおのの新しい生活の近況報告や愚痴などを仕事終わりに酒を飲みつつ行うのだそうだ。私も何度か誘われたが、適当な理由をつけて全て断ってしまった。本来いるべきである姿がそこにいない様子をまだまだと見せつけられるのが嫌だったからだ。
3度続けて断ったら、もう誘われなくもなった。仕事を黙々とこなした。色恋めいた者の真似事もした。仕事に関しては多少の評価が得られたが、色恋に関してはいつも上の空だったようで、点でダメだった。いつまでも嘘はうまくならなかった。私が本来ならば相手に譲渡すべき感情を本当は一切持ち合わせていなかった。包装紙と箱だけ手当たり次第に配っているような気持ちだった。もちろん相手の女の子も受け取ってすぐに気づいた。下手をすれば私がそれを持っているだけで気づいた。でも他に手段を知らなかった。私は空っぽの色恋を重ねるごとに、自分の本当の感情も言葉もわからなくなってしまった。そしてそれは皮肉にも彼女を思うことに感じていた痛みさえ消していくことになった。つまらない人間になってしまったなと他人事のように思いつつ、私は黙々と仕事をこなした。多忙さは日々増していった。色恋どころではなくなってしまった。彼女が不調であるらしいという噂を聞いたのは、彼女が旅立ってから半年経った秋のことだった。半年ほど経ってから、私は学生時代の友人から電話を受けた。連絡は取ったか、と聞かれたのだ。私が花見の時、彼女と二人で話している姿が印象的だったらしい。特別ではないよ、と私は半ば自嘲気味に答えつつ、彼の話に耳を貸した。彼女についての続報を聞くのも半年ぶりだった。彼女と電話のやり取りをした者いわく、盆の時期にも帰ってこられなかったらしい。多忙さだけでなく心身も参ってしまっているらしかった。何か一筆手紙でも書いてやったらどうだと促された。私は躊躇した。ようやく忘れかけたところだったのだ。でも心身の不調に関しては気がかりだった。少し言いよどんでいると、あいつも来週京都に行くらしいなと、我々の集まりを牽引していたあの男の名前を出した。多分あの子好きだったよと我が友人は悪意もなく思い出話に花を咲かせた。そうだなと返事をした後のことは、私はあまり記憶がない。手紙を出そうか出すまいか揺れ動きながら考えている。でもあの男がいるのなら私は案ずることはないだろうと辞退した。私は特別ではないから。彼女の消息が消えたのは、彼女が引っ越してちょうど1年とさらに1月だった4月のことだった。以前に不調を知らせた男から同じように電話で聞かされた。何か情報を知らないか、お前のところにいないかと。置き手紙も残されておらず、部屋もそのままで、誰にも告げないまま彼女は消えてしまった。しばらくは彼女の名前を新聞で見ることになった。例の男も何も知らなかった。報道も徐々に冷めていき、政治家の大きな汚職事件をきっかけに彼女の失踪事件は新聞で目にしなくなった。行き場のない怒りが前で眠れなくなり、この先どうなったとしてももう二度と彼女のことを忘れられないのだろうと自覚した。
彼女の失踪に関する情報をかき集めようとした。でも私が知っている以上のことは何も得られなかった。断り続けた会合にも顔を出してみた。彼女の話題は出なかった。みんなその傷口に触れてほしくなさそうだった。私は手紙を書くべきだったんだ。それは彼女のためではない、私自身のためにだ。折に触れて私は手紙を書くようになった。いつか彼女にもう一度会えた時に渡せるように。彼女のために書いているのではないととっくに自覚していた。私は私のためにたくさんの手紙を書いた。食べて美味しかったもの、見て美しかったもの、文字に起こしてしまうと何が面白かったのかわからない会話、職場の多忙さ、季節の移り変わり、彼女の絵が好きだったこと、彼女の価値観が好きだったこと、彼女の声や視線、容姿、そのすべてが、そのすべてが好きだったこと。宛先のない手紙を私は1年間書き続けた。その1年の間に彼女の失踪事件は一切進展しなかった。私は手紙の束を抱えて列車に乗った。桜の散った京都へ向かった。よく晴れた暖かな日だった。その青々とした色に勝手ながらぶしつけさを感じていた。あまり好きな色ではないなと車窓から空を眺めた。最後に会った花見の日、彼女は倒滅について教えてくれた。飛び立つスズメを眩しげな目で見上げていた。それを綺麗と彼女は言った。私は彼女の愛したものが好きであったはずなのに、その倒滅だけは愛せなかった。彼女は倒滅のスズメと桜とどちらに思いを馳せて綺麗だと言ったのだろう。そこまで深くは考えていないのかもしれないが、私は落ちる桜の花に、その椿の落花に似た様子に死を重ねる。彼女はもういない。取り返しがつかないほど遠くへ行ってしまった。なぜだかわからないけれど、なんとなくそんな気がしていた。京都の街を一人で歩いた。彼女は望んでこの街に来たはずだった。だからきっと彼女の愛した街なのだ。たとえ彼女を飲み込みどこかへ消し去ってしまっても、街自体を憎んでしまうのは違う。きっと違う。違うけれど、私は高揚感に胸を潰されそうになった。4月にしては冷たすぎる風が私を拒み、攻めているような気がした。一度強い向かい風に煽られ、私は立ち止まってしまう。
私は手紙を出すべきだったんだ。もう二度と出すわけがなくなる前に。桜のすっかり散り、緑の多くなった桜並木を一人で歩き続けた。日が暮れていた。夜空にいつの日か彼女の頬を照らしていた満月が上がっていた。丸く大きい。おのずと視線が吸い寄せられる。歩き疲れてしまった。もう一歩も歩きたくない、なんて思いながら、私は引きずるようにしてさまよい続けた。満月に見上げながら、ねえ、ここにいるの？もう痛いの？せめてこの手紙を渡せやしないだろうか。叶うことなら連れて行ってはくれないだろうか。この町には私一人ではいられないから。この世にはあなたがいないのよ。もう用はないから。ねえ、どこにいる？ねえ、ねえ、連れて行ってよ。